ビニール生えてんだ、やっぱり。なんだよ、それじゃあもう今年はいただきだ、これ。ビニールが生えてる。当たるよこれ。左に流れてる、これもしかして。ね、マジか、こっちに流れてもらっちゃ困るんだが。ってことはその辺に投げて、そうそう、それ投げるってことやってたかんだ。当たった、朝ごっぽい。よし。ずらされた。今右から流れが来てるから魚が右向いてるんだよな、多分。左に流れて、右から左に流れていく流れだとこっちのブレーキがいいんだよな。すまん、お魚さん。
ちゃどうしようもねえわ。ちょっと休ませましょう。お、ベイトが来た。こうなると魚はウキウキするよね。魚がおるんだよ。よしよし、よいしょ。